私の教科書を貸すから、それで暗記の。あれ机の中から何か落ちて。やべ。何？あ、これって数学の教科書じゃないの。あっちゃー、見つかっちまったか。もう教科書があるなら数学の勉強に切り替えます。やめてやめて。あ、分かった、カットか。助かったわ。ものすごく不思議な結果が出たわ、仙道くん。なんだ仙道くんって、確かに記憶力はいいのよね。数学の公式も教えたものはすぐに覚えてる。だけどどうして応用が効かないの。教科書の問題を一問一句間違わずに覚えても意味がないでしょ。教科書の問題、あ、そういうことあ、そういうことか。うん、応用が効かないか。んだよ、覚えろって言うから覚えたのに、その言い草かよ。覚え方にも良し悪しがあります。清春くんにも数学の公式の美しさが少しは伝わりましたか。数学の公式の美しさが、そりゃわかんねえな、俺にはわかんねえな、美しさか。ただ数字の美しさっていうか合理性というか、そっちは俺好きだけどな。その記憶力で歴史や地理も覚えてくれると嬉しいんだけど、ね、あなた結構剣豪の話するもんな。なんか期末試験とかで剣豪の話とかめっちゃするもんな。記憶力はいいけど、つまらねえもんは忘れることにしてるんでな。あ、それもなんか同じだな。俺も記憶力はよくねえけど、まあ、つまらねえもん忘れな。こら、つまらないなんて言うんじゃありません。だからちょっとその子ちょっとなんかそういうとこ教育ママ感強いんだよね、やっぱこのルートに限らず。どうしてこのクラスはこんなに騒がしいの、はい。おいおい、入り口二人の男が押さえてるはずなのに。また仙道くん、あなたが騒いでるの。先生が三人もいらっしゃるのに、どうしてこんなに騒がしいんですか。伏せちゃんはなんで 窓から入ってくるんですか。ここ3階ですよ。んーとによくしゃしゃり出てくるな、委員長はよ。本当にね、委員長なんでこんなに出てくるのかな。そういうこと。そういうことなのかな。バスケのファンとかそういう感じ。キヨの、私には久世香織って名前があるのよ。その変な呼び方をやめてちょうだい。おっと、睨みつけんなよな。防御力下がるぞ。これでも委員長様には常日頃敬意を払ってやってんだろう。敬意か敬意払ってんの。敬意で買収されてるだろう。マジかよ。それを言うなら敬意でしょ。敬意を払うって、それじゃあ意味が通じないじゃない。まあ、通じるけどな、なんとなく。なんとなく通じる。買収されてんだろ。わかるよ、みんな。わかるよな。夏さん、なに、で、ケーキ食ってんの。かー、いつの間にケーキなんか食べてるの。どっから出したのそれ。授業中ずっと温めたの。しかも口いっぱいに頬張って、何言ってるかわからないでしょ。フィーリングで、わかれよな、ですよね。絹勝先生が担当した方がいいんじゃないですか。相性バッチリじゃないですか。わかるんですか、絹川先生。子供のおいたには慣れていますからね。子供いるんですか。子供いますか、絹川先生。もしかして子供持ち、奥さんいる、そのパターンある。あー、もうこんな時間だわ。合流しちゃった。仙道くんが久世さんにケーキを奢ってあげたの。優しいのね。そうそう、俺様は心優しいからな。何を言ってるんですか。仙道くんから物をもらったことなんて一度もありません。欲しいです。本当に欲しいんです。え、おっと、お前はこれでも食っとけよ。持ってんだもんな。もこ、私か、私に来るの。クゼちゃんに行くんじゃないの。もこもこ、口に、なんで仙道くんの手が、指が、ちょっとそっちかよ。そっちを食わせてんの、これどういう状況。あ、でもこれってマロンケーキ、美味しい。仙道くんの腕、美味しいわ。あ、もっと食べたいわ。仙道くんの腕ってマロンケーキの味がするのね。バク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 。大事件が。俺様特製のケーキだぜ。ケーキ作れるの、手製なの。先生、何、あ、なんか入ってんな。何ちょっと待って、初めてのエフェクト使うのやめろ。突然こんなエフェクトなかったの。すげえ爆発。何を仕込んだのよ。食ったら破裂する粉砂糖ボム試作第1号だぜ。どういうこと、怪我しない、大丈夫、口の中大丈夫、粉にならない。ああ何すんだよ、お化け。お化けもっと強くやれ。お化け、髪の毛全部吹っ飛ばすぐらいやれ。そういうバカなことをしていないで、先生にはちゃんと敬意を払うんですよ。そうだよ、敬意払えよ。お前返済滞ってんだよ、敬意の返済が。ちゃんと払え、リチつけて払え。知らねえな。目の前が白い、甘い。それ喜んでるの、どっち。それではそろそろ僕たちも職員室に戻りますね。今日は仙道くんにしてはしっかり勉強したようだし、先生もお疲れ様かな。
お二人とも本当にありがとうございました。それでは何この BGM、 頑張った先生にはご褒美をあげましょうか。何ですか、給料1ヶ月分ですか、ボーナスですか、え、ご褒美ですか。ピンクと白ではどちらの色が好きですか。お前パンツの色、これパンツの色を聞いてんの、これパンツの色から聞かれてんの。ピンクと白か。ピンクと白か。白は青春って言われるけど、言われるけどどうなのかな。ピンクか。ピンクはエロいな。エロいか。ピンクはちょっと誘ってんな。ああ選ぶの。絹笠先生のザッピング。じゃピンクで。ピンクでしょうか。ではこれをどうぞ。何それ、呪いか祝福かみたいな選択。どっちが呪いだった。あ、どうしたんですか、このピンク色のバラの花束。白い方持ってんの。さっき道行く人からもらいまして。それ誰だ、ファンか。え、もらい物で申し訳ないですが、花も僕より先生みたいな可愛らしくて綺麗な方にもらわれた方が嬉しいでしょう。衣笠先生の方がよっぽど綺麗ですよ。それじゃ僕たちはこれで。それではまた。千堂くん、二度と来んなよ。千堂くん、ピンクと赤どっちが好きかしら。赤を選んだらメリケンサックで殴るわ。そっか、白いバラってことじゃん。これ白バラってこと。白バラの騎士ギルガサ、マイル白でしょうか。ではこれをどうぞ。この大量の肉まんは一体。肉まんできたか。そっか、いいな、肉まんの方が嬉しいな。さっき廊下で生徒からもらったんですよ。大丈夫ですか、大丈夫ですか、爆発しないですかこれ。砂糖がたくさんありますから、どうぞ召し上がってくださいね。仙道くん、ちょっと味見しなさい、毒味しなさい。真っ白の肉まんの山、どうしよう、美味しそう。でも色気がない。まあ色気より食い気だな。それじゃ、それでバーッ。こら、先生に向かってそういうことを言うんじゃありません。お前、俺様に指図しすぎなんだよ。いい加減にしねえと泣かすぜ。まあ泣かすかどうかは置いといて、ちょっと確かになんか教育ママ感強すぎるかな。言動に対して言いすぎるのちょっとあるかな。そんなことできるもんなら。言ったな、確かに。なんてことを言うんですか先生。何、あ、クゼちゃんがやれたのかと思った。いや、水。クゼちゃんもやれたの。お前ら水鉄砲なんてどこにでも隠せんのにな。今後じゃあちょっとあれだ、ウィングモンに頼んで金属探知機とかなんか水気のものあると反応するものとかなんかいろいろ設置しとくわ。仙道くん、なんてことするの。教科書寝ちゃった。いや、しかも何これ、急にヌルヌルしてきた。どういうこと、やめろやめろ、犯罪になるぞ。いろんな意味で痛く転んじゃった。おお、さすが真壁財閥研究チームの作りでした。マジックウォーターだな。あいつか、あの野郎裏切ったな。マジックウォーター、発射後5秒でオクラ納豆ネバネバエキスを再生するようになってんだぜ。すげえだろ。さ、5秒っていうのはどうやってんの本当に。5秒はどうなってんの。最初は水なんでしょ。そうなんだ。そっか、服だけ溶かす水とかじゃないんだ。そういうなんか少年漫画とかになんかありがちななんか謎成分。すごいじゃないの。感心してる場合じゃないでしょう先生。だってこれご飯にかけたらいくらでもオクラ納豆食べれるのよ。そうだ、中身をちょっと変えれば醤油味にしてめちゃくちゃ美味しいじゃない。私たちがぬるぬるになってるんだった。礼はいらねえぜ、面倒な補修をさせられたうさばらしだからな。ねえ、俺周りに行ってやるわ。タロちゃん連れて今後俺周り行くからな。お前いい加減、こういう子供じみたことはやめなさい。聖帝の品位があなた一人のせいで地に落ちてるも当然だわ。品位ナマステ、ナマステ。ツッコミどころかな、ツッコミどころかな、一応ツッコミのか多分違うと思うけど、ツッコミどころ何回、ツッコミどころ何回。それはヒンじゃなくてインドの公用語のヒンディーでしょってさ、そんなツッコミある、そんなツッコミできますか。ソラコアーブカエセハン、何言ってるの。ご機嫌いかがなんて言われてもいいわけないでしょ。なんでわかるのヒンディー語まで。クレちゃんはなぜわかる、先行してんのか。ヒンディー語すごいわ、ヒンディー語がわかるね、クゼさん。それに仙道くんも英語すらまともにできないのにヒンディー語なんて珍しい言葉をよく知っていたわね。こいつ頭いいだろ。春休みに壁にひっついてインドで虎狩りしてきたからな。壁、マカベか。ウィングモンか。虎狩りしてきたの、虎狩りしてきたの。インドって虎がいるの。え、嘘に決まってんだろバーガ。こいつくーま
毎度毎度。ナマステ、ヨーガヨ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 ガそっか。ナマステ。何悠長に挨拶してるんですか先生。だって挨拶されたらちゃんと返さなきゃいけないじゃない。時と場合によるでしょう。いやいや、お前はその間抜けっぷりがいいぜ。ナマステ。ナマステはいいから、それよりこのヌルヌルをどうにかしなさい。水で洗えば落ちんだろ。あっちに洗面所があるぜ。それじゃあスーツも制服もびしょ濡れじゃないの。いいだ、水も嫌がるいい女って言うじゃんか。そうな、水も嫌がるいい女か。どういう状況かな。絶対に濡れることのない女。いろんな意味でちょっとまずいことしたかもしれない。やめとこう、やめとこう。水も滴るよ。もういい加減にしなさい。じゃあな。あ、こら、待ちなさい。割とツッコミどころ分かりやすいな、今日。せめてこのヌルヌルをどうにかして。正しく、ゴロちゃんが分かりづらすぎたんだな。ゴロちゃん全く分からんかった、ツッコミどころ。そういうことか。え、そんなに褒めてくれなくても。嫌がってるなら褒めてないでしょ。あ、それだけか。実は、あれからお肌の調子がむちゃくちゃ良かったりして。どうした、どうした、なんか抜かしたか。これか。全く、この間の、この間はあのヌルヌルウォーターでひどい目にあったわ。あれ、一体何でできてるんだろう。ちょっと気になってんじゃん、化粧品みたいな感じで。後でこっそり真壁くんに聞いてみよっと。あ、またウィングウォンのいい金儲けの方法が増えてしまうな。って、それはともかく、また今日も星をサボられてる。どうして毎日普通に星をさせてくれないのかな。あ、これでついてくるんだ。それに仙道くんって放課後になるとどこに消えてるの。バスケかな。あれ先生どうしたの。書いてる書いてる、ちゃんと絵。もしかしてゴロちゃんに会いに来てくれたのかな。パウに会いに来たんだよ。ゴロちゃんじゃなくてパウを出しな。仙道くんが星をしないで帰っちゃったから、単に家に帰る途中ってだけなんだけど。なんだよ冷たいな。ゴロちゃんそんな冷たいこと言われたら泣いちゃうもんね。チラ見するの知ってっから、俺知ってっから。え、ちょっとゴロくん、チラ見しますよみんな。ほら、いやほら、チラ見じゃない、ガン見してたわ。え、どうしたらいいのよ。実は嘘泣きでした。あ、まあ心配させないで。先生怒った怒った。じゃあお詫びにキヨの居場所を教えてあげる。え、ちょっとゴロくん。あ、ここに連れてくれるね。やっぱそうだよね、最初そうだったもんね。突然ゴロくんに腕を取られて、私が向かった先は以前迷子になって迷い込んだ少し荒れた様子を見せる街中。そこにバスケットコートがあって、今はたくさんの人が集まっている。そしてその中心にいるのはハーフロール。違うか、仙道くん。ミスコンティをやめたの、ハーフロール。先生前にも見たんじゃないの、キヨはすっごいバスケがうまいんだよ。だろうね。知らなかった。バスケットボールを詳しくない私でも、その時の仙道くんの活躍は理解できた。おー、これみんな忘れがち、ここ見れるよ。どこ見てんだよブチャ。あ、見てほしいの。ベロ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 。下抜くぞ。俺せめ天才。バスケの天才なのかな。左側にいる男の子か女の子かわからん子がちょっと気になるな。男の子かな。一度ボールを手にした仙道くんに誰も追いつけない。水中の人間とその間を優雅にすり抜ける海の生き物のように、あまりにも違う圧倒的で歴然としたさ。チームメイトですら追いつくこともできず、相手にもならない。それパスもできねえな、早すぎて。仙道くんは私の目の前で体の全てがバネになったような高いジャンプを見せる。仙道くんの手を離れたボールはまるで吸い込まれるようにゴールに入った。邪魔をする相手などいないようにボールを自在に奪う、コートを支配している王様のようだった。孤高の王様。ああ、そういうことか、タイトル。そんな言葉がぴったり、そんな言葉がぴったりなセルフィッシュなプレイ。すごい。キヨはストリートバスケの帝王だからね。言っとくけど、ここらでバスケをしてるやつでキヨを知らないやつはいないよ。本当にすごいのね。私が昔全国大会に出たバスケット選手だって知ってたのかしらつって。私は知らなかったわねって。賛成しないかな。まあいい意味でだけだったらよかったんだけど。どういう意味、詳しく聞かせて元カレ。確かに悪い噂が出てきそうだけど。何言ってるの、家計なしですごいわよ。ちょっと褒めるか。何言ってるの、家計なしですごいわよ。
先生はまだキヨのいろいろ全部知らないからね。そのうちわかるよ。でも初めがサッカーでしょ確か。ギャルミタロマンスはネタバレ食らったけど、サッカー少年だったっぽいから、なんかちょっと被ってるけどな、ちょっと違うパターンか。あ、ゲームが終わるならそろそろかな。あ、もうゴリかな。どういう意味、詳しく聞かせては進みそうなんでこっちにしよう。確かに悪い噂なら出てきそうだけど、まあ嫌がらせ大好き魔王だけど、そんな風に言わないでよ。強い相手は試合前に下剤で潰すみたいな、そういう展開じゃないかな。シエルファントム5とかそっち系の展開か、そっちの展開じゃないか。悪気はあるけど根は悪いやつなんだからさ。やっぱりいいところがないじゃないの。そっか、ゲームが終わるならそろそろかな。ヒルマ陽一とかそっち側の展開じゃないか。そっちの手も使える感じじゃないの。詳しく言いなさい元カレ。ゴロちゃんが言わなくてもすぐにわかるよ。え、大丈夫大丈夫大丈夫つなん。突っ込んだ方がいいですか、突っ込んだ方がいいですか元カレ。突っ込みまとめてますか。心配が募るばかりじゃない。